けどね。でもまあ中止じゃなくてよかったね。本当本当やっただけでも。あんなに直前にね、マットさんがラプンツェルが出てきたら目を離さないでねって前振りしてたけど飛ばなかったね、ラプンツェル飛ばなかった何もしてなかったね。暑いと体力使っちゃうからかな、飛ぶと風が強いから。あーと風か、そう今日風も強いんです。そういうことか。ケビンの子供たちも、あ、ケビンの子供たち、そうだ、いなかった。そうそう、バネロペもいなかった。ハニーレモンとかもいなかった。結構半分ぐらいいなかったじゃない。残念でした。でもいい曲、曲がいいよね、感じがね。フロットもかっこいいよね。でも言わせてみたけど言わせてない。私はニック、ニックも投げキスした、答えてくれたね、ニックね。うん、デールも、デールもやってくれた。はーい、ハーモニーカラーを見まして少し休憩をしたので今から DPA を取った美女と野獣に乗りに新エリアの方に向かいたいと思います。今最初に映ってたみたいにね、今日もガチャガチャは大人気でございます。スタンバイパス対象です。カプセルトイ知らなかった。今カプセルトイってここ何？40周年。あ、40周年、40周年大人気だったよ。本当だ、かわちい。ということで私あのハーモニーカラーまであっさりやられておりました。もう今まで経験したことのないような暑さだった。今までの人生一番かも、パークで経験した暑さで。それぐらい今日は日差しが強かった。なんか気温っていうよりも日差しが強くなかった？うん、でもあの そんな日に限ってカチューシャで来ちゃったもんだから。そうね、だから早く私は今からそう美女と野獣のアトラクションに行くついでに、もう日が落ちてきたけど帽子を買いに行きたいと思います。帽子とサングラスが欲しいです、ね、そんなコーナーで行ってみよう。行ってみようって言ったらおーって言って、せーの、じゃあ行ってみようって言ったら分かる、せーの、行ってみ、すごい、せーの、行ってみよう。どうもありがとうございます。無事に帽子ゲットしました。もう日がほぼない。サングラスはなかったので帰りにグランドエンポリアムに寄りたいと思います。そしてただいま、あ、使える、もう2分過ぎて大丈夫、 PPA 使える時間になったので美女と野獣乗りに行きたいと思います。まだなんか紹介したい場所があるんでしょう、雑学を、雑学披露したいんだよね。はい、どうぞどうぞ。素敵、素敵な、素敵な雑学でした。素敵な雑学。では初めての美女と野獣へ向かいましょう。はーい。え、めっちゃ漏れてる。漏れてる。すごいんですけど。じゃじゃーん。行ってきまーす。ほろろろ。じゃーん。1番で乗っていきます。はい、1番の皆様1列目でご案内です。お席に座ったらおかばんなど持ち上げてからベルト装着してください。はい、最後引っ張って抜けないかご自身でも確認お願いします。はい、大きな手荷物は足元に置いてください。もし飛ばされやすいのでお気をつけてください。はい、30分弱ぐらいで乗車できるようです。私たちがスタンバイが90分だったから1時間は節約できましたね。はい、
来るね。何これ素敵。素敵でしょ。ここから出た後も素敵でしょ。素敵。特にどこが一番素敵でしたか。なんかまず、うん、もう全部かな。全部。やっぱでもダンスのところはいいけど、うんうん、あのなんだっけ。変わるところ、ね、あれはすごい。すごいですよね。あと、あのアトラクション出てき出てきた、あの世界観がそのままで感動に浸っていけるよね。曲をちゃんと聴かせてくれるのがいいかも。確かに確かに確かに。いや何度乗っても素敵ですね。素敵でした。素敵に感じるもんか。あそこにね、バラがあるんだけど、それも素敵なんだよ。こっちから行ったところに。テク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 。ちょっと行ってくるね。ポリネーにお土産で、お土産じゃない、おすすめのチュロスを買いました。買った後に40周年限定チュロスにすればよかったって後悔。でもパークで一番好きな味のルフーのアップルキャラメルのチュロス買いました。どこ行くの。フロリダはいつ終わったの。もうずいぶん前。ずいぶん前で、アナハイムも終わってるんだもんね。大体そう。今日一番の感動になっちゃうな。Look at all the beautiful lights.涙のエレクトリカルパレード。本当にちょっと悲しい。ありがとうございました。ありがとうございました。なんか変な座り方をしてて、うん、足に来ちゃった。なんかこう、なんか こういう感じで足を、あ、すごいポップコーンパラダイスになってる。あ、後ろもポップコーンパラダイスね。
あのね、シンデレラとアナから投げキスもらった。もらったね。うん、もらったよ。今日一番感動してたんじゃない？感動してた。で、8時半ですけれども、どうしますか？あのライトアップのシンデレラ城、あ、そっか、シンデレラ見に行きましょう。そうしよう。あとね、海外と違って、うん、閉園時間になるとショップもすぐ閉まっちゃう。あら。あら。あら、それは大変。そうだね。あら、それは大変。はい、シンデレラ城のライトアップを見に来ました。キラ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 の中、欲しいものもお土産ゲットできたので、今日はもう9時回ったのでエントランスに向かって帰りたいと思います。久しぶりの日本のパークはいかがでしたか？めちゃくちゃ楽しかったですと申されてます。暑さはどうだった？暑さは全然大丈夫。あ、全然大丈夫。フロリダこんなもんじゃない？最後何？最後何？あ、お城を見て帰らないと。お城を見て帰らないと。じゃあ。これが、これがあの40周年の装飾のガーランドでね。で、あれが40周年のバルーン。バルーン。大人気バルーン。飛んでたやつ。よく飛んでるの、これは。ありがとう。今日は本当に灼熱地獄の一日でした。灼熱の一日でしたが、なんとか最後まで生き残ることができました。お土産も買えたし、充実した一日と言ってもいいんではないんでしょうか。ショーも3つ見たし、やってるやつ、はい、あ、パレードか、パレード3つ見て、美女と野獣も乗って、それ以外は2つ乗ったのか、マーク・トウェインとチキルーン。美女と野獣、美女と野獣つかのっていう感じでした。暑い中、本当に暑い中よく頑張りました。じゃあ次はフロリダで、はい、お待ちしております。言うのはただ、うん、言うのはただだからね。あとはもし滞在中に市に行くと、ね、お店でもあれば、絶対連絡して。じゃあ See you next time。 あ、そっか、こっちに行っちゃうんですよね。ありがとう。Thank you so much、ね、あ、これここ最後でこう撮る。今日は一日ありがとうってなんて言えばいい？ Thank you so much。 Thank you for everything とかでも。ということで、灼熱の一日が終わりました。今日一番暑さ対策で役に立ったものは何ですか？そうですね、今日はあの個人的にそこまでじゃなかったんですよ。あれで？そう、なのでまずハンディファンほぼ使ってないのと、水筒も持ってこなかったし、水筒持ってこなかったけど、ペコがさ、氷もらって冷たいお茶2回飲んでたよ。うん、美味しかった。あれ良かったでしょう、うん、ペットボトル家から持ってきてて、
カウンターレストランで氷をもらってペットボトルを飲み物入れて飲む。冷たくて美味しいよね。あれ美味しい。で彼は今日そうでもなかったっておっしゃってたんですけど、私はもう今季一番の暑さ、まあ、そんなに行ってないからね回数が ね、 今季どころか今まで経験した中で一番なんか暑いっていうか、今日はめっちゃ紫外線強かった。すごい紫外線が強かった。だからこんな日は私はね役に立ったのは、あ、さてこれ帰り車の中でよく人がたくさんになってきちゃったからね。今誰もさっきまで誰もいなかったけど動画にもねなってるんだけど、ハモカラが中止になっちゃった日にインパしてたじゃない、うん、あなたがね、うん、あの日が本当にやばかった。やばかった。それは本当に辛かった。続きは車で車で、はい、ということで車の中に戻ってきました。本当に今日は私はもうめっちゃくちゃ暑くて過酷なディズニーランドだったんですけれども、本当ね紫外線が強くて、今日に限ってカチューシャしなかったから、やっぱりね暑い日って決まってる時にはカチューシャに日傘もいいんだけど、帽子かぶっちゃうのが一番楽でいいと思います。でこれに日傘、今日も私はヤマトさんは日傘してなかったんだけども、私は日傘がないとあの日差しで体力がめっちゃ奪われるの。あのあんな日光浴びてようもんならもうね、あのすっごい疲れちゃう。なのでもう今日行って感じたのはまず日傘が絶対、あとはできればキャップかバケットハット、そして、冷却シボディシートもめっちゃ最高じゃなかった。ボディシートも必須、ね、必須。もうあれで全身スース 3,4 枚1回に使った。私も贅沢にもうそれで気分すっきり最高ってなったので、それとあとハンディファン、ハンディファンももちろんあった。でもそこまでは使わなかったけどね、だってそもそもがもう大気が生あった高いから、使ったところでそんな涼しい風が来ないんで、まあ、本当ちょっと涼しいレストランに入った時とか涼しい場所に行った時に使ったかなっていうぐらいですね。あとは今日私といえばのクールリングを持って行ってたんですけれども、今日の暑さでは、あと私たちが今日室内で屋内で休憩したのがキャンプとチャックキッチンでお昼ご飯食べた時だけで、だからしかもさ、あそこなんだろう、テーブルサービスのレストランじゃないからすごい締め切ってやるわけじゃなくて、ずっとさ入り口開いてるからそこまで涼しくないじゃん、うん、だからクールリングが再結と再氷結しきれなくって、なんかもうつけてない方がいいっていうぐらいも生暖かいのがついちゃってたので、なんかそういう時は今日持っていったこのね冷えタオルがに救われました。冷えタオルの方がもう水で濡らすだけで冷たくなるから、濡らした直後はねもうしっかり水切らないとここら辺濡れちゃってうえっていう感じなんですけれども、しっかり水が切れてくると、濡れてるっていう不快感もないし、冷たさも感じれるし、今日はクールリングよりも冷えタオルの方が活躍してくれました。あと最後に、この間か、今日パーク行き、まあ、だから昨日買ったミオレのクールミスト、マイナス10度の速乾クールミストは、800円したんですけれども、800円もするんだ。そう。絶対次は買えません。100均で売ってても買わないかな。いや、シュッてした瞬間は確かに冷たい、氷水シュッて吹きかけられたって感じだけど、それで終わり。何のスースーもしないし、持続性も何もないし、ついた瞬間ほんと水かけられたのと同じような感じだよね。冷たい水かかった終わり。だからあれで800円は高い、あれはもう私は買わないかなっていう感じです。なんで終わってないのに進むの。進んでない、下がってんの今。じゃあもう終わらなければいいの。ということで本日の動画は以上になります。お腹すいた。夜ご飯買って帰る。うん、買って帰ろう。うん、夜ご飯買って帰りたいと思います。前回カロリーを見てびっくりしたからもうラーメンは買いません。Trouble, but we don't really care.
tell ourselves there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up, instead they knock us down, and that's the way it goes until we're in the